いつもあなたにときめきを東京ときめきチャンネルインタビュアーポジティが新しい企画乙女の姫ごと彼が浮気したらどうしますか。初対面で男子のどこを見ますか。こういう男子は嫌だ。じゃあその中でこう経験人数なんかを男性諸君に聞かせたい乙女心ってこうなんだよっていうところをリポートしていきたいと思いますので、ときめきピー。じゃあ初対面で男子のどこを見ますか。顔具体的には鼻。鼻どんな鼻が。スッてした鼻。髪型です。髪型どんなヘアスタイルだ。少女漫画入れてきそうな爽やかな。男子を好きになる瞬間ってどんな時ですか。ふとした時に優しい。優しさされるとバラッてしちゃう。あ、いいですね。どんな時ですか。あ、もう一緒です。優しい。ギャップとかにまた繋がったりするんですか。ギャップ繋がりますね。いきなり優しくされると。ああ、普段は意地悪面もあって、うんうんうん、たまに見せる。いいですね。何を言うとね。どういう告白をされたいですか。それが好き。ストレートがいい。好き、付き合ってみたいなって言われるのが一。どうやって告白されたいですか。もうシンプルにストレートに。初デートはどこに行きたいですか。海。どこに行きたいですか。さっき一緒に話してた。ちょうどどこ行きたいですか。海って一緒に座ってね、寄り添って二人ちゃいたい感じです。いいですね。もしも彼氏が浮気をしたらどうしますか。振る。許せない。なんかもうそういうあれだったんだみたいな、もういいやってなっちゃう。とりあえずもうめっちゃ考えて、でも好きだったら許せない。めっちゃ怒った話して許して。こういう男は嫌だっていうのがあったら教えてほしいんですけど。ナルシストとか言葉つから汚すぎたらちょっとあーってなっちゃう。常識がない、マナーが悪いとか。そういうとこ見ちゃいますか。見ちゃいます、ね、見ちゃいます。なるほど。今まで付き合った彼の人数を教えてください。お姉さん付き合った人数ぶっちゃけで3人で、その中でこう経験した人数っていうのを。何これは。これは1。ゼロです。ゼロ。じゃあこれからっていう感じで。本当ですか。本当ですご協力ありがとうございました。東京ときめきチャンネル、また見てね。見てね。チャンネル登録お待ちしてます。